この動画では、マセマティカのノートブックにおけるセルとそのスタイルについて説明します。マセマティカのノートブックでは、マセマティカへの計算の指示といった入力や、式やグラフィックスなどの出力は、すべてセルという単位で扱われます。また、マセマティカでは、式の間に普通の文章も入力することができます。マセマティカのノートブックでは、これらの文章のような情報もセルとして扱われます。各セルには、それらの境界やまとまりを示すブラケットがあります。ブラケットは、マセマティカノートブックの右端に現れます。先に説明したように、マセマティカのノートブックには、計算の入出力や、それ以外の文章も一度に扱いますので、ノートブック上で、これらの情報を区別して扱う必要があります。そこで、各セルには、計算の入力や出力、計算とは関係ない文章といった属性を表す、スタイルという属性があります。スタイルには、計算の入力を表すインプット、同じく出力を表すアウトプット、文章を表すテキストなどのスタイルがあります。レポートを提出する際には、説明文を入力した際に、説明文が書き込まれたセルのスタイルが適切なものになるよう、セルのスタイルを変更します。まず、ノートブック上で適当な文章を入力してみましょう。マセマティカの式はアルファベット半角文字で入力しましたが、式以外の文章は日本語で入力することもできます。ところが、この状態では、今入力した文章は、マセマティカにとっては入力式と区別がつきませんから、マセマティカはこれを計算しようとします。そこで、今入力した文章のセルのスタイルを変えて、このセルが計算に関係ないセルであることをマセマティカに教える必要があります。セルのスタイルを変更するには、まずセルのブラケットをクリックし、変更対象となるセルを選択します。次に、書式メニューから、スタイルを選択し、適切なスタイルを選択します。レポートの説明文の場合は、スタイルとしてテキストを選択します。すると、このように文字の色が変わり、計算には影響を与えない文章となります。セルのスタイルの変更は、今の手順以外に、セルのブラケットをクリックし、マウスの右クリックで表示されるコンテキストメニューのスタイルから、セルのスタイルを選択することでも実行できます。